ヒーローインタビューです。今日のヒーローは9回決勝のソロホームラン、長谷川優也選手です。ナイスホームランでした。そうですね、本当思いっきり振ったら、ホームランになりました。まあ、本人としては1ヶ月半ぶりのホームラン、久々のホームランだったんですが、そのあたりってのはいかがですか？そうですね、本当久々の感触だったので、すごく気持ちよかったです。まあ、今日はそのホームランが出るまで3打席ノーヒットだったんですが、最後にいい仕事しましたね。そうですね、本当3打席、本当中途半端な、打席が続いて、すごく、悔しい思いがあったんで、最後の打席は、思い切って、行こうと、決めて打席に入りました。まあ、長谷川さん、今日最後ホームランが出まして、これで5試合連続ヒット、打率も3割台ずっとキープしていらっしゃいますが、ご本人この好調の秘訣というのはどういったところでしょうか？そうですね、強引にならないことが、僕の中で、なんていうんですかね、大事になっていることなので、強引にならず、丁寧にコツコツと打つっていうのを、今年のテーマに掲げてやっているので、それがいい結果に出ているんだと思います。ライオンズとの初戦、これで勝ちました。明日も勝って2カード連続勝ち越し決めたいですね。そうですね、本当厳しい戦いが続いているんで、本当明日も何が何でも勝って、いきたいと思います。それでは改めてこの西武ドームにたくさん詰めかけてくださいましたホークスファンの方にメッセージをお願いします。明日も、頑張って打つので、応援してください。ありがとうございました。ナイスホームランでした。今日のヒーローは9回決勝のホームラン、長谷川優也選手でした。おめでとうございました。